ITIP プラットフォーム経路の解説動画をご覧いただきありがとうございます。この動画ではクリーンマスク機能について解説します。クリーンマスク機能はシーンの特定レイヤーだけを表示にしてオブズ映像に出力する機能です。テロップのないバックカメラの映像だけを確認したいなど一つのシーンで特定のレイヤーを表示させない場合に有効です。ケイロスクリエイターのシーン画面で表示させないレイヤーを選択します。パラメータービューのレイヤーセッティング、アドバンスの三角マークを押して開き、クリーンマスクの鉛筆シンボルをクリックします。ここでフラグビット1を選択します。ケイロスはフラグにより8つのパターンのクリーンマスクが設定できます。今回はオブズ映像がテロップ、あり、なしの2種類なのでフラグはすべて同じ番号を使用します。オブズ画面に移動しオブズ2を選択します。プレビューボタンのチェックを外していますのでメイン映像と同じものが表示されます。オブズバスセッティングの中のクリーンマスクの鉛筆シンボルをクリックするとフラグが表示されますのでシーン画面で設定したビット1を選択します。オブズ出力画面に移動します。左側のオブズ1はオンエア用の映像、オブズ2は確認用の映像です。オブズ1画面にはテロップなどたくさんのレイヤーが載っていますがクリーンマスク機能を使ったオグズには確認したいバックカメラの映像のみが表示されています。以上がクリーンマスク機能の操作方法になります。パナソニック。